1980年代までは赤ちゃんは痛みを感じないと考えられていたため、麻酔なしで手術を受ける赤ちゃんもいた。目を開けたままくしゃみをすると眼球が飛び出る可能性がある。人間のほぼ全員の顔にはまつげダニというダニがいる。誕生日に死ぬ確率はそれ以外の日に死ぬ確率よりも 6.7% 高い。体感上19歳で人生の半分は終わっている。